今回はクロックタワーゴーストヘッドで襲ってくる。シザーマンの代役を務めた敵キャラたちの撃退シーンをまとめて紹介していくよ。全ての人間に死を。まずは鷹の家といったら千夏ちゃんだ。姉の秋代の部屋では椅子が使えるが、当たれば確実に痛そうなのに、これがまさかの当たらないんだよね。さらに1階の食堂にも椅子はあるが、これまた当たらずビビらせるだけである。さすがに椅子は危険だと思ったのだろうか。隣の広間にある食材では、こっちだと撃退可能だ。また千夏ちゃんのランドセルでは、あんまり痛くなさそうだが、これも撃退成功。そしてベランダでは植木鉢が使えるが、千夏ちゃん、自分を襲ってくると言っても小一なだけに、優も申し訳なさそうにしてるんだよね。ところがどっこい、ベランダでの QTE では、華麗な回避で落とす優さんなのであった。またお風呂では鉄の洗面器が使えるが、これがまさかの撃退できないんだよね。そもそも鉄の洗面器なんて珍しすぎないか。キッチンでは鍋が使えるが、鉄の洗面器と違いこちらは撃退可能。洗面器のが痛そうなのにね。そして地下には灰皿が置いてあるが、ここでまさかの避けられるという事態が発生。またまさはるくんの部屋では竹刀が使えるが、しなつちゃんごめん、メインして撃退するも謝るゆうさんでした。続く病院ではゾンビたちが襲ってくるが、診察室ではパイプ椅子を使うと、千夏ちゃんと違い豪快に当てて撃退するんだよね。別の椅子の場合は、こちらも問題なく倒せ、椅子への信頼度が上昇だ。病室にも同じようにパイプ椅子があるが、ゾンビにためらいのないユウにとってはもはや相棒か。また別の病室では花瓶が使えるが、さすがに弱すぎたのか、こっちは撃退失敗に。そして事務室ではポットが置いてあるが、花瓶のことがあっただけに不安になるが、問題なく撃退に成功。そして今作ではトイレにブラシがあるが、このトイレは何回も使えるポイントとして、困ったら駆け込んだ人も多いはずだ。さらに大塚明義演じる院長には、殺されかけるが小の人格の場合だとさあ早く食われろ。小心者が調子に乗るなよお前が食われろけ蹴飛ばした後でこのボイスを聞き続けれるんだよね。続いては研究所でもやっぱり配置されている椅子。こ
ここでも病院と同じく撃退可能に。実験室では置いてある器が使えるが、サイドには全然効いてなさそうな上に、そもそもどこを殴ってるんだという感じに。椅子の場合だといいところ殴ってるんだけどね。そんなこんなであちこちで椅子が使えたけど、研究所では消火器も登場。ただ他のシリーズのように噴射するのかと思いきや、そのまま殴るんだよね。また病院玄関には植木鉢も存在。研究所って広くてややこしいけど、意外とバリエーションも少なく、結局何回も使える消火器が相棒になっちゃうよね。一方で人格症の場合にはそういったものが使えず、追跡者たちには銃で立ち向かう。ゾンビの場合には弱点を狙わなくてはならないけど、ショットガンだと全箇所狙えるから便利なんだよね。そして研究所ではマシンガンまで手に入る。さらにクリア後には祈り様というダメができる無限武器も使用可能で、ダメ段階で性能が変化。1段階だと拳銃と同等で、2段階だとショットガン、3段階だとマシンガン相当になるが、このマサハルくんの鎧武者だけはわけが違う。とにかく鉄壁すぎて祈り様でも歯が立たない。そりゃあ殺人鬼となった妹から逃げるために、この超安全な鎧武者の中に隠れるわけだ。マジでびくともしないマサハルくん、やっぱあんたが最強だよ。